アルピーに着きました。やっぱりちょっと寒いですね。で、昔蒸気がおったところはもう今やディーゼルばっかりになっております。非常に悲しい状態です。ハルピン駅です。ですね、さっき降りてたった今このチケット買ったんですけど、なんか人すごい少なくて拍子抜けしました。僕なんかもう外人窓口かな思ったけど、なんか、最近バスが発展してるっちゅうからそういうことでしょうか。ハルピン駅は全然なんかあんまり変わってません。なんかここになんか緑地ができたっちゅうことですけどね、あるんはあるけどすごい小さってあんまわけわかりませんわ。以上です。私はただいま、平風行きの施設を、ただいままた食堂車で、食べております。ビールと、ガン豆腐のセット12軒です。なかなかですね、ビールがあんまりうまくない、食堂車の雰囲気です。あんまり取ったら怒られる、そればっかり言ってます。すみません。今さっきですね、日本人の実は、それから昔俺がファックス送ったことある谷さんっていう中国人いるんですけど、その人は偶然にも乗っていました。大体、食べ終わりましたね。いよいよ水コアに着きますね。水コアというのは、蒸気の南限、ではないですけど、何を言ってないでしょうか。ちょっとよく切りました。今回の工程で初めて蒸気が見えるかもしれんという状況です。切り返してるのは残念ながら蒸気なかった。体にあるあれは臭いです。足がなかなか乗りませんな。なんででしょうね。蒸気が見えない。どういうことでしょうか。フィルム持たないのに、このホームはですね、私が、3年か4年ぐらい前の冬、やる気がないので帰りますと言った逃げて帰ったホームです。すごい。ハウスが出てて見えないです。ですね、ロンチェンに着きました。あそこに、こっちのなんか、ダントン行きですね。ダントン行き、先頭には建設がついております。ここもロンチェンです。さっきから前の方に進んできました。建設、建設ですね、ございます。やっとの思いで、ね、ここまで来たんですけど、ここまで来てなんか蒸気1キロって実に寂しい。もうどこでしょうか、ここはいうぐらいで、もう日本でいうと分かんないよりはるかに上の方です。これがですね、ロンチェンの駅前です。もう、何て言いましょうか、もう何もないと言った方がいいんでしょうか。インフォメーション、乗り換えのところ、切符売り場です。このレース自体の楽勝で買いましたけどね、これですね。どこ行きや。で、ヤンキー、ちょっとヒントある。高速で感じで、上司に乗りました。蒸気の中でビールを飲みながらピアスされると3軒やって3軒です。実は公安の人にビデオ撮ってもらってる大胆なことやっております。何でしょうか。ありがとうございました。聞こえておりますけども、
バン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 非常になんかインタビューしてるような気がします。今回の僕ね来てよかった。再按一下。録画って出てますか？録画出てます。あ、それで、はい、ですね、私は今、どうでしたっけ、ベイアンの隣のアルジンですよ。今ちょっと蒸気来るか来ないかわからなくなっておりますが、なんかあまりにも景色がいいんで、ちょっと映させてもらっております。なんか、母を訪ねて3000里のマルコになったような気分。終わりです。はい。かな。虹が見えます。ちょっと、ビデオでも見えるか。なんかね、天気もようなってきまして。いい感じですが、今回、百山踏切のつもり。以上です。カエルが鳴いてます。まだ虹も出て、いい感じですね。